ロからね。でも諦めてここでバスに乗れます。そうですか。あと乗る気をして。でもあと2人って、うわ厳しい。あと2人はもう先行っちゃってるんで。いや、ダーポンと、最初からバスに行って。うわ厳しい。ちょっと大変ですよ。完了。完了。はい。でも、いっぱでも、いい自転車ですね。いいすごく厳しい。自転車、5台ぐらい持ってますけど、一番軽いのは60、70、声だけかな。ちょっと疲れたとりあえず行きますね。今、暗いが原山荘でお汁粉食べました。うまかった、うまかったって言っても、この映像行ってないよな。登り速度が今、声太太ですか。この枠までかな。しばらくお待ちします。いや、お待ちしても多分買わないです。厳しい声が聞こえます。厳しい声が70、35、厳しい。もう仕方がないんで行きます。この枠は一応取ったけど、まともに配信できそうにないですね。はい、あ、バスか。なるほど。ブロンプトンの人たちが目離してる隙に 2,3 分で自転車パッキングしてしまって、これからバスで上に登るみたいですね。多分先行してる人たちがいて、その人たちを待たせないためなんだろうな。今ここ出てますか。今ここ、あ、今ここは今切れてるかも。ちょっと出し直そう、この意味のないちょっと。よし、うん、あと残り標高400ぐらいです。あ、そうだ、あとポタファイもこっちに入れて。いらっしゃいませ。出っ歯申し訳ないです。さすがに厳しいですね。よいしょ。私はこの下りが寒い時に眠気が来るんじゃないかと思って怖いです。じゃあ再スタートします。竹バイク、あ、本当だ。この間竹バイク誰が乗ってたんだっけ。ラスさんが、そうですね、そうでしたね。ザンバイク、アフリカかどっかでしたっけ、作られてんの。これから登ります。あそこまで本当に標高差400ぐらいなのかな。そんなに近づいて見えないんだけど。あと 5.7 キロで、ねえ、360。乗ります。お疲れ様です。あれ、さっきなんか白人女性、金髪女性はさっきも見たような。はい、設計見えてるなぁ。あ、こうやって日が照ってきて、お疲れ様です。暑い。私は今、ま、でも冷えたんでまだあったかいってレベルです。いった。枠は取ったもののまともに放送できてないな、これは。もう放送はできないっぽいです。コメントだけが来てるような状態。じゃあこの枠終わったらもう次は頂上に着いてからかな。
おお、歩き。おお、かっこいいですね。おお、写真。クライガハラさんす裏側です。どうした？あれ？いらっしゃいませ。まあなんか、ま、なんか来た。電波厳しいのね。今クライガハラさんす裏側から見てます。一瞬だけはーって。前の放送からあんまり進んでないね。前の放送の後クライガハラさんすで。お汁粉休憩来てました、知ってました。ここだけですね、多分電波は一時的にあるのは。また真っ暗になります、この先多分。だからこの枠はもう、これで終わらせて、次はもう頂上着くあたり、ピーク手前あたりで、また再開します。ライチョウいないかな、ライチョウ。ライチョウ。じゃあ、おお。うん、グレー、何何の話。あ、うん、あ、来た来た。あ、そうだ、GoProは。ここができてるよな。あ、もうちょっと暑くなってきた。うん、なんか読みながら妙に耳に痛いな。時はトンネルを追って電波安定しないイメージだね。下の時かな。おおおお、見える見える。あれ、声かけられたのここですかね、もしかして。あ、そうかもしれないですね。ここだったらはっきり見えるし。ええ、電波さっき入ったんだけど、ここも入って良さそうなもんだけどな。無謀にもツイッターアップしようとしてみるか。お、人が。間に合うか、間に合うか。やった。自転車で下る人が映ってた。早いね。早いね。酸素1時間差ぐらいつけられてる。え、僕今あと4キロ地点。はい。と景色写真と。はいはい。かな、放送がいかないぐらいだから行くわけないかな。うん、まあいい、ほっとこ。 あとちょっとウィンドブレーカーも抜いていきます。私もういらなくなった、早くも。さっきあんなに寒かったのに外日差しは夏ですからね。うん、マイクマイクマイク。ああ、じゃあ、やった。じゃあ
うん、バスがバスがバスが遠くからゆっくり動いてるの見ると、並んで走ってると結構かわいいバスが。これから私たちはこれから危ねえ、おお、びっくりした。ウエストバッグの余った部分がライトに引っかかってかけた。うん、はあはあはあ、さあ、一緒に飛んだ。お疲れ様です。やっぱり足が動かない感じですか。ショーケースかな、絶景が。
おお。こんにちは。いや、絶景だ。あれは我々が来たところかな。よっと。ここでも電波なすか。一応ポタファイの画面だと電波弱か。うん。あ、パラパラ来た。自転車音もなく上から来るから、うかつに反対側にはみ出すと危ない。おお、すごい。こんにちは。あ、お子さんと一緒だ。静止画が、さあ、漏れ電波。ああ、今ちょっとだけコメントが来たから映像はいかないかな。声が一瞬だけ行くような感じかな、今のだと。ただいま、真っ黒。うん、真っ黒。イエス、真っ黒。確かこの辺り放送してなかったと思いますね。暗いが原までは届かなかったんじゃなかったかな。再開です。そうです。家ではネット使えてると思うな、大体。かなりのエリアで。ライチョウ出ないかな、ライチョウ。パラパラ来るな。そうそう、ちょっと GoPro が心配になるな。
念のため GoPro ハウジング入れとっかな。手まで時間かかるんですけど、これとでも充電中だからまたすぐ切れそうだな。ちょっと GoPro 映像でたらめになります。よいしょ。違う、これをくっつけたままでこう外してよっと、こうして、で命綱外して、都市伝説がなくなる、よっしょ。外してハウジングに、真っ暗です。ハウジングイン、こうして、あ、こんにちは。さんは、一波さんを待ってるのかな。こんなことやってる間に GoPro がいつまた電池切れするかわからない。そしたらまた同じ手間かけて逆作業です。ちょっと雨が心配になってきたんで、マウントして完了。もうちょっと上かな、このぐらいかな。バッテリー残量は一メモリしか残ってない。持って20分とかそんな感じかな。また途中で切れるだろうから、そこで雨が降ってなかったら入れ替えないと。ハウジングの分重くなった。よいしょ。こんにちは。お、あの辺りが見えてきた。もうだいぶ近く見えるな。おお、だいぶ雪残ってる。やった。おお、
こんにちは。録画中です。おーって言われた。お、いらっしゃいませ。真っ暗でございます。こんにちは。これで2500超えか。あと200ちょいだ。おお、よっと、アーツさんが見てるのは多分でかい設計だな。あたり一帯が真っ白だったな。あっちの方、あれ違うな。あ、いや、あれだ。うわ、残ってますね。あの辺り雲に隠れてるけど一面真っ白だ。スキー客めちゃくちゃいますね。え、います？はいはい、あれか、なんかつぶつぶが見えるのが。よっ、やだ。霧で隠れてるとこはさすがに危ないからあまり行ってないんですかね、皆さん。でもちょこちょこ点々としてますね。ああ。2個目の枠を占入する枠、1人が5人に登録しました。おお、これもちゃんと取っとくか。雲の切れ目からあの下の山が見えます。下々の山が、あっちの晴れてるな。お、パノラマですか。早っ。あ、なんだ、iPhone パノラマ綺麗撮れますよね。結構綺麗ですね。デジカメで無理やり繋ぐのとそんなに遜色ない。逆にそっちの方が綺麗に撮れてたりする。やった。あとはあれですよね、なんかうまいことやってくれますよね。人が動いてたり車が、うん、結構そうですね。あ、でもこの間 Z さんが半分なくなったりしました。Z さんが半分なくなる。ええ。てか、あの足の太さがですね、確か右足か左足かが半分以下になっちゃってかなり気持ち悪い状態に。ありがとうございます。ありがとうございます。あと 3.5 キロで200何十メートル。200ぐらいですね。うん、お疲れ様です。しばらくこのまま行くか。おお、すごいですね。いいですね。もうすぐ12時45分か。ってことは1時半ぐらいには着くか。さあ、じゃあ、
ライチョウでないかな、ライチョウ、ウサギでもいい。冒涜良人かな、霊人かな、お、沢沿いに登山の人が歩いてる。じゃあですね、さっきから急にグループかな、これですか。どうやって書くんですか。手の温度で。ああ、なるほど。先に霜焼けになる。ザンザン溶けてきてますね。あれ、さっきの歩きの人たちが、あ、あそこ捨て抜けられないのか。微妙、象形かな。お、こんにちは。じゃあ、乗り合ってる。あれは？今のあれ誰だ、石子さんかな。あ、角度ですか。そんなあるかな、これ。
で、こっからはずっとまっすぐ、どこまでだ、つづら折りっぽいのもなくなりましたね。白いですね。でも結構下見えてる。そうですね。天山の方が真っ白ですよね。ああ、そうですね。ポツポツ来た。なんかやっぱりやばいですね。ですね。濡れるほどは。モーグル、すべて技決めたりコブを決めたりします。すごい勾配ですね。もう気温下がってきてる。14度。あ、気温が14度か。勾配かと思った。あ、気温です。お、降ってる降ってる。GoPro入れといてよかったけど、いつまで持つかな。まだ録画できてる。みんな待ってる。お疲れさんです。これ輪行で下る人かな。よいしょ。もしかしたらバス停か。お疲れ様です。あれ、また配信してます。いや、今してないです。あの、もう県境直前からまたやろうと思って。息が白い。
あと標高差がちょうど100ぐらいか、100ちょい。結構降ってきましたね。少し山まで待っとくかな。雨雲レーダーはネット繋がるかな。おお、よかった、こんな入ってて。中、あ、結構来てる。ふるふるふる。よっと。よっと。よいしょ。ちょっと。うわ、臭いが。トイレの方行きますかね。しかしこの中は渡っていくのが。よいしょ。これ山が見えてますよ。もやが出てますね。あれでもちょっと弱くなってます。うん、あ、弱くなった、弱くなったね。さあやめ、さあやめ、頑張れてるてる、頑張れよ。え、いるんですか、てるてる。そしてどっかで、あ、本当だ。お、頑張った、頑張ったよ。よし、行こう。よし。結構強く降りましたね。ザーッと来たんで、これ下り怖いな。ああ、そうですね。ああ、でも雨宿りできてる瞬間でよかった。あ、またちょっと来たかな。あー、また来た来た来た。さっきよりはいい。よっ、助けるよ。はい、私もとりあえず雨具は出しとくか。どっち入れたっけ。確か衣類は全部こっち入れたよな。レインジャケット、これだ。あと標高差ほんの 100m。PC の方はできるだけ、でもあんまりカバーできないな。よし、お、やんだかな、完全に。ポツポツあるけど、まあいいや、行こう。おお、設計型の小屋口。この自転車の人たちは今まさかスキー用具持ってきたのかな。自転車で
っとなんたらマウントの余ったベルトがペチペチうるさい。あ、そうだ、録音もちゃんとできてるかどうかチェックしようと思ってたんだ。たまにウェブカメラ入力に切り替わってるから。お、できてる、 OK。 はここで、ロボさん、はい、でしたっけ、もうちょいギリギリ手前からでもいいですかね。あ、でも確かさっきポタファイ見たら電波強度が中になってた。じゃあ撮るかな。状況が分かりやすいところ、この辺りの景色にわけわからんな。向こうに晴れた山が見えてて、そっちはスキーだし、じゃあ枠取ってみます。多分行けそうな電波状況っぽかったんで、枠取り。ログアウトしました。再接続を開始します。うん、来てる来てる。 FMLE をとりあえず試してみるか。ダメだったら通常だな。1.9 キロ。あともうちょっととかで。1.9 キロですね。あと 1.9 キロ。すぐですね。すぐですね。標高で100メートルぐらい。100メートルちょっとぐらい。つまり 5% 未満。未満。そうですね。5%。枠が取れたよ。そうだ、FMLE のビットレートをちょっとでも下げとこう。映像 200kbps から 150kbps に。つながれー。ちょっと不安なんで、戻ろうか、戻る前が今ね。再接続に成功しました。歩きだったら結構かかりますかね。今の雨で心くじけてないから。ああ、登っちゃって上でカッパ買うとかし、降りた方が良さそうですよね。ここで引き返すよ。キャロボさん、ああ、どうだ、いけるか。放送画面の読み込みが進まない。ついた、寒いな。本当に雪はある、雨降るわ。日差しが差したら夏だわ。配信画面ロード中。すまないな、済んだらいきなりキット行ったりするんだけどな。ガンチさん戻ってこない。ガンチさんが戻ってこないな。もう足がないってこと。イシャミちゃんのとこまで戻ってくるって言ったの。厳しいか。ガンチさん、さすがだなと思ったら戻ってこない。和骨です。そんな離れてない。ツイートもできねえ。ちょっと離れてますね、今。放送画面が読み込めない。なんかやたらシャドウにきついヘアピンを、なんか何回もぐるぐる回ったりして。登りきったね、すりゃいい。ロボさんよ、ロボさん、枠取れても厳しい模様。都市伝説がなくなる。
厳しい。ちょっと移動。あれ、ツイートできてんのか。ちょっとあそこのカーブのあたりまで行ってからまた。どうだ、ここで。読み込めてない。再読み込み、これ厳しい。おお、眺めはすごいな。ゴープロはまだ生きてる。わあ、すごい景色なのに配信画面が出てこない。しばらく進んでから再チェックします。ああ、全然ダメだな。石網さんがさっき押してた人がどこまで今離れてるのか分からなくなって、みんなどうしようか検討してますね。とりあえず私は上までまず行ってから、電話は繋がらないのかな。汚れてんな、この辺りの。標高今はなんだこれ。あ、GoPro切れた。ちくしょう。繋ぎ直した。おう、繋がるの待ってる間に GoPro も切り替えてしまうか。
あとが怖いな、これ。ああ、そっか。どこ行った？これか。今日も切れるかな。まだ3つある。眠りが不正確なんだ今。おお。給電始めた。残り3時間か、十分だな。録音あそこ録音は継続してるか。でも一旦合わせるためにここも録音一旦止めて再スタートして、あこっちももうあとでドア合わせ時刻合わせ13時13分50 51 52放送つながらないな。つながんねあれくらいが原山荘か。意外と近いな。下の方は晴れてるんですけど、上の方はさっきザーッと降って、ザーッと降ってんところは録画できてたか。あ、結構下の方で寝たな。石網さん雨に巻き込まれたかどうか。まあ、とりあえず私はもう上がってしまいます。標高差はあと7、80ぐらい。
止まってんのか。あそこ出っ張ってるのは少しを次かけすんのは見通し良ければ、ね、僕のじゃないかな。という画面から行くか。あの辺りがもうピークかな。向こうもう道見えてないし。つながれ。お、来た。この画面から、まずホップに戻るて。これでいけるかな。お、コメント今読み込んだ。こんばんは、松崎しげるです。こんばんは、闇夜の松崎しげるです。放送画面来ないな。
かしい。仕方がない、進む。確か少なくとも県境標識の手前では前回繋がったからな。こんにちは。お疲れさんです。お疲れ様です。入り違いで。私といますよ。え、飯食ってきます。あ、そう、下は石網さんがさっき押してて、で、どこまで上がってきてるかわからないんですよ、今。スキーのあたりでアーツさんたちが止まって、検討してたと思います、対策を。ありがとうございます。これ暗いが原の山荘ですね。でもあれから一旦下って飯食った方がいいのかな。あれ、まだ隠れて、あ、道あった、向こうの方まだあるか。おかしいなぁ、ここまで繋がらないなんて。電波状況だけじゃないっぽいな。なんだあれ、真っ白。こんにちは。誰？GPS でもうそろそろ県境が、県境まであと300メートルぐらいか。標高2700。あ、また体来たな。こんにちは。こんばんは。もう着いた。もう着いた。あそこだ。あそこの周りかと。こんにちは。じゃあ、着いた。で、前回放送ができてたのはそこの右の膨らんだとこだ。あ、GoPro やばい、GoPro やばい、これ振られてる、振られてる。やばいやばい。これじゃ届かないよな。
よいしょ。よいしょ。はあはあ、あ、いや、GoPro届いてる、これで。そしてレンズは前に出て。ん？これはなんだ？あ、これがこうか。あ、GoPro隠れてるか、これだと。どうなってるかよく見えん。よっと、こうか、レンズ。こうだな。つながんねえ。前のここでできたとないな。ピークに着いたけどダメか、てんてん。繋がらない。ダメかな。一応最後の最後に電波強になってんのになんでだ。じゃあログインして、なんだっけ、こうだっけ、ログインして、再起動はどこだ、管理設定か、再起動、再起動、 OK。ああ、YouTube 動画的には、ここでもたもたしてるのはなんか、盛り上がりに欠けるけど、配信的にちょっとでも画面見せられれば、なんとなく、達成した感があるんだけどな。今これでバタフライ再起動して、フォーマ回線につなぎ直して、状態をリセットしようとしています。規制とか調整とかでなんか今繋がらなくなっている可能性もあるので、来た、これでポタファイに繋いで、ポタファイに繋ぐところで時間かかるなよ。無線なんでそのこの近距離でやってんのに。ああ、そっか、まだ電波発し始めて、ポタファイが受信準備ができてないのかな。受け入れ準備が。ビッペン。
あ、ネットワークで出力中になった。取れた。よし。これでやっとネットワークに再接続して、ここから枠取り画面に移って、お、繋がった。あ、繋がったというか、こっからだな。枠が取れたよ。あ、残り2分、1分ちょいしかないじゃないか。で、こっからコメントある程度取れて、あれ取れない。ダメだな。さっきのダメかのツイート分かったのかな。上がってなかった。残り3分くらいです。標高 2700m ってすげえな。フリテレビだからだろ。森林限界、森林限界超えてきてます。ロボさんを見ることは一度もなかった。ロボさんピークついてみたい。ああ、配信画面が出ないな。どういう制限なんだろうこれ。でも電波ないんだな。枠終わりますね。すみませんが、ツイートで、ごまかします。あ、もうあと1分切ってる。数秒か。お疲れ。あつさんだ。お疲れ様です。結局石網さんはまだ、あ、大丈夫です、ついてきました。あ、大丈夫でした。登ってるところ500m も行かないぐらいですね。さあ、ダメか。次に来たのはあれ誰だ、見えない。島の人かな。多分。ん？あ、石子さんか。はい。ツイートすらもいかねえ。終わりだ。ダメだった。結局さっき取った枠は全く行けませんでした。前回ここでできてたんですけどね。いいよと。一応フォームはつなぎ直してもダメだったから、状況的にダメでした。配信前回ここでできてたんですけど、今回なぜかダメでした。まあ録画できてるから今回は心残りが少し少ない。ああ、私も一昨年来た時はむちゃくちゃ綺麗でした。やった。今子供の声があっちか。岐阜県境、ここが乗鞍のピークで、ピークの峠の名前ないんですよね多分。峠はないですね。畳平って向こう行っては、畳平がという地名だけですよね。そう峠目なし。まあすぐ下るわけじゃないですからね、向こうに。ここ行って畳平の駐車場とかがあるところ、ええ、なんか真ん中行けになってましたよね、うん。昼飯こっちで我々食っちゃっていいんですかね。あ、いいと思います。下ってからとかじゃなくて。大丈夫だと思います。じゃあ飯食いに行きますか。うん、到着。スニーカーお疲
お疲れ様です。とりあえず次泊はもう多分無理だ。県境の写真を撮っているのこさを撮る。お、やばいよ。おう、また来週。よっと、ロスタイムか。ていうか、なんで今つながってんだ。あ、ほんのちょっと今こっちに入ったらつながったのか。あー、まあいいや。どうせ大した情報量は投げられない。で、これが真ん中の池です。おー、なんか幻想的な感じ。あと、ブレーキが鳴くか。なんか目に目が曇ってるみたい。これ、映像でも写真でもレンズが曇ってるように見えるかもしれないですけど、肉眼で見てもこう見えてます。あ、晴れてきた。飯、牛、寒、状態も写真撮っとかないと。風当たると寒い。とりあえず中で温まってきて着込んで下りですね。おっ、東ノリクラの小屋かな。違う、ノリクラ鶴の小屋。バス。おー、なんかすごいことになってる。大型バス1万円か。まあ、乗車、わあ、ママチャリの人だ、あれ。ママチャリの人のママチャリだ。すげえなあ。ダイナミックレンジ上げると、複数枚取って合成に時間かかるな。だから、共同が沈むのに時間かかる。やってきた。よいしょ。歩行者レーン、これ、あ、自転車、じゃあこっちかな。まだ結構人いるからちょっと食事間時間かかりそうだ。あつさんどこ行った。彼らのあの自転車を探せば。いた。食いますか。
今大丈夫かな、まあ通れるかな。まあなんとかかな、あんまり良くないなこりゃ。まあでもとりあえずあの GoPro 先止めます。よっ、じゃあここで GoPro 終了。お疲れ様でした。